ハロー、ジョーです。今日は心根キッチンさんに行っていきたいと思います。向こうだと思ってたので、ジョーちゃんのね、住所書いてあったじゃん、ここの全然違うとこあった。団長聞いてくださいよ。それなんですけど、どこで入れますかっていうのをひろこちゃんに聞いたですよ。でひろこちゃんも店は店名ひろちゃん一回通り過ぎちゃうしさ、向こうだと思ってるもんで。で俺の姿を見てよく分かったじゃん俺って。バイクじゃ分かんなかったですよ。でもう一回振り返ったらああと思ったよ。振り返った。そこでさ止まって U ターンしてんのここでいいのかなんて話しててさ、だから今 LINE 送ったら司君がうんうんってやってるしいいんじゃねえか、でもジョーちゃんが何にも言ってこねえんだよなとかって話しててさ何セブンアプリだとなんかあるの？パース
これからこのメンバーで心根キッチン向かいます。おすれすれだ。ちょっと待ってますよ。これ出るのはこうか。
あ、いいっすよ、いいっすよ、いいっすよ。心根キッチンさんに到着しました。今から、ランチしたいと思います。ランチは2時までとなってます。そしてこちらがメニューです。あれ、団長、歯が半分ないですよ。溶けちゃった？いや、取れちゃって。カレーパン食ったら取れちゃって。アンパンパンやってるから。だから柔らかいの食い。タイヤがまずそれに先に転がってきて突っ込んできたら多分でその先の住宅に半分取られちゃった。俺まあ目の前で見ちゃって。レクサスのちょっとね、ハンバーグうまっ。なんで深い色がね、オリジナルカラーでなくなっちゃった。あれ新車で買ってもう30年ぐらい。団長ご飯大盛りじゃなくてよかったです。でも顔見えてるからね。多分これだって大仏の下り見てずーっとあれだよ。ひろこちゃんの顔を見ながら。にゃーって鳴くのは、そう人間がいるそこに人がいるから。ちょっとね面白いな。教養が増える教養が雑なこと。チコちゃんと。松岡さん、キム兄はどういう知り合いですか？で、それに対してさ、徹底的にさ、攻撃してきたやつがいて、それがちいちゃんのお客さんだったんだけど、で、数もそれはやっぱり人の命がなくなってきてるから、書いたことに関してはやっぱ申し訳ないって言っても、それやっぱその言い方は間違ってるからかなって。ごちそうさまでした。暑い、すげえ暑いっす。やっぱ声写真、ほらフェイスブック見てると写真だけじゃないですか。ちょっとキャビ声の人をイメージしたんですけど、結構こう落ち着いた感じの声があれなんですね。いやいやいや、それは爆弾踏んじゃったような感じで。ヨーグルトごちそうさまです。ハンバーグとビールもありがとうございます。870円です。
外で集合写真に写ってもらっていいですか？いやいや、記念ですから。はい、はい。おお、いっぱい来たいっぱい来た。じゃあねー、どうもー。上もあるのか？やっぱ上まで行った方がいいですかね。ここでどこ？あっちが景色。ひろちゃん入って行きまーす。これでフルーツ公園があれが入れとけだよな。待ってますよ。行きますよ。イエイ OK です。いや、あそこまで歩かないですよ。よし、とりあえずどうしましょうか。あ、結局はあれなんだよな。お揃いでいいですね。かっこいいです。あ、そうですね。ザ・川崎ですからね。
トイレ。こう来ちゃいじゃん。
いやおまりいたね。超連続してます。あ車バッシングストーカーみたいになっちゃうと困るからね。怖い怖い。そういうふうにはなるわけにいかないから。ある程度一線引いとかないとさ。一個間違えたら俺が。あ、ひろちゃんこっち出る。分かってない？